日本神奈川県横浜市西区、平沼平沼は横浜市西区にある地区で、ほぼ、片平川とその波流、石崎川に挟まれた地域にあたる。現行行政地名は、平沼1丁目及び、平沼2丁目と西平沼町で、主として商店街、住宅地になっている。住居表示は平沼、西平沼町ともに、実施済み区域。 この地域を開発した江戸時代の豪商、平沼家の名にちなむ。横浜駅の南側で、相模鉄道の平沼橋駅及び西横浜駅がある。江戸時代の本沼橋付近、右端は移転前の水天宮平沼神社。この周辺は古くは袖ヶ浦と呼ばれた入江が、現ほどが薬島端部まで湾入していた。この入江は継承地として知られたが、 カタビラ川川口に位置していたため土砂が堆積し、遠浅の海となっていた。このため、18世紀初頭にワンオーブから埋め立てと神殿開発が始まった。19世紀の天保年間になると、ほどが谷宿の合商であった平沼家と岡野家が大規模な埋め立てを行い、それぞれ平沼神殿とその北隣の岡野神殿を造成した。これにより、平沼橋駅付近までが、 陸地になり、さらに幕末には横浜海港に伴い、当時の海岸沿いに横浜道が設けられ、東海道と横浜港が結ばれた。1874年の海図、沼に平沼の表示がある。明治に入ると高島開門によって袖ヶ浦の入り口が鉄道建設のために埋め立てられた。残りの水域は沼となり、これも通称平沼と呼ばれた。 そのうちで、平沼神殿の地先も間もなく、平沼家によって埋め立てられ、さらに、平沼神殿には、東海道本線が付設された。平沼の残りも、対象年間に埋め立てが完了した。昭和に入ると、住宅地、商店街となった。2017年12月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、 学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。